皆さん、このチャンネルの番組のマイマンとテンション上げ上げ、こんにちは、ハナモノで、イエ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 イ。そしてニンニムのインドのです。イエイ。ということで、今回は突然ピン君に女子が10の質問。いきなりこれがあるってことはピンクが女子への質問かもしれない。いやいや、俺これ最後さっきこっちな。あ、今回本当にのんびりとのんびりとね、まったり行きましょう。まったり行きましょう。よいしょ。ピンクって、あの、関西系じゃないですか。ユニバとディズニーってどっち好きですか？ユニバですね。って言ってもディズニー1回しか行ったことないし、その1回も機嫌悪くて乗り物なんもんだから。まだ、未だディズニーを楽しめてないけど、ただ俺はユニバの方が楽しいなって信じてる。おーおーおーおおお。フライングダイナソー乗れますか？あ、一回乗ったことあるけど、もう一日死んでた。そうなの。じゃあ絶叫系苦手なんですか？いや、知ってるけど。あ、まあ、あ、まあ、あ、でも勧められたら行く。おー、いい。自分からガンガン行く感じではない。うん、ほぼの自分からフライングダイナソーシングル乗って一番前で合計して戻ってきました。やばいやばい。でも、もう一回乗りたいなっていう気持ちがあります。あれ楽しいよ。そう、めっちゃ楽しかった。いまだにさ、ジュラシックパークの最後の落ちるところ、うん、目開けていかへんから。いまだにもう怖い。だってさ、そこへ恐竜そっちは見られる。ロボットの方に。マジで見られる。え、じゃあなんか落ち方が90度っぽくて、あれマジだ。怖いから乗ったことないでしょ。私ユニバーサル行ったこと1回あるんですけど、全然もう人がもうぐちゃぐちゃで、あの、お盆の時に来て、そう、もう何もなかったんですよ。エグいもんな。そう、こんなにすごい。ちなみにおすすめの乗り物とかって？おすすめは3つあって3つあって、1個目がスパイダーマン、2個目がハリーポッター、3個目がハリドリ。乗れるわ。ハリドリ。へー。まだバック乗ったことない。いや、バックか。バックは、え、バック乗りたい。これはえ、ちょ、いや、バックはまだ見えねえね。ディズニー来た時ってディズニーランドのシーどっちだ？スカントランド。あ、私も最近めちゃくちゃ C 行ってて、ほのぼのも C の乗り物大好きで、 C の乗り物は全部買いました。なるほど。ぜひよければ C、 また今度なんか気分が上がってる時に。また機嫌悪かったら、そう、ドアベテラン乗ったら面白そう。確かに。なんか分からんやろ。全然分からん。あ、なんかこう上に上がってピョンピョンピョンっつってっていうやつ。めっちゃ楽しいですよ。上下に激しい。行きたいな、ディズニーランド。あれが欲しい。100匹のワンちゃんのやつ。あー、持ってます、つけてる。あれがめっちゃ欲しい。あれを買いに行きたい。あ、そう、豚です。豚も売ってます。あれ可愛かった。あれ可愛いですよね。次、ちょっとのっちゃんさんから気にしめないこと。彼女とか聞いたことないかな。ちょっとそこら辺どうなんかと。あ、今までにおったかも。何も知らないから、人数でもいたかいなかでも、あ、いいですよ。いた。おお。衝撃発言だけど、ノエも本当にかわいそうなぐらいずっと一人で。私も悲しくなる。何人ぐらい？いや、めちゃめちゃ何人何人はちょっと言えないほど言えない。もう。そういうの何も知らないんだけど。ちなみにじゃあいないです。いや、おったことはいないです。今まで過去過去私は過去なんで、私もその部類に入る。残念。その部類に入ります。残念。え、ちょい、かっこいい。残念。今はおった。ということで、のんちゃんさんからね、際どい質問をいただいたんですけど、すごい取れたと思いました。もうこれでね。何やろ。それではじゃあちょっとここで普通の質問なんですけど、普通の質問ってもあれなんですけど、 YouTube 始めたきっかけってなんですか？知りたーい。知りたーい。
ほぼ一緒だね。知りたーい。なんか最初自分から YouTube 始めようと思ったじゃないんです、うん、最初はココロマンチャンネルの、うん、ここママここババからスタートして、で途中参加みたいな感じで加わるようになって、でまあそっから、まあ、いろんなとこ行く、うん、YouTube 撮影、まあ、撮影大変やけど楽しい時が多かったからやってみたいなってなって始めた。いや一緒やろ一緒やろ今までで一番撮影が大変だった動画って言うんですか。大変え、セティンルームの中でティンルームの中で黒マンチャンネルの中で2個、コロマーチャンネルの中でだけど、めっちゃ大きい青の箱にクソでっかいスライム作るに、あのシェービングフォームを出しまくるのに指つりよった。それがもう大変やったもん。マジでもういやまだ入れる、まだ入れる。スライム作りってすごい大変ですよね。ティーンルームのあるなんか大変なのは、俺的に大変なのはあったけど楽しいから、その楽しいが勝つっていうか、かっこいいね。なんか俺的にやけどさ、なんかさチーズハッピー作るの超大変やった。やばいやばい、あ、よれやった。あれがほぼノンに任せとったけど大変だ。なんか9時ぐらいから1時間半ぐらいかけて作った、でも楽しかったし、もう嬉しかった。もう美味しかった。一応商品紹介が大変ですね。助走するのは大変じゃない。大変。忘れとった。めちゃめちゃ忘れとった。やっぱ普段さメイクせんか。精神的には。精神的に大変。する方が。なんかそうする方じゃないけど顔に違和感感じ。すごい。こんなモヤモヤしてくれて。する方が。うん。精神的に。精神的にちょっと死んでる。あれやね。今までで自分で買ったもので一番高いものって何？知りたーい。知りたーい。靴かな。おお。あ。多分靴、自分で買ったものは靴やと思う。おお、いくら？あ、でも言うて3万ぐらい。おお、すごい偉い。靴。そんなお金持ってない。誰かに奢ったことってありますか？奢ったことはある。でも言うてジュース、ね、学校でさ飲み物忘れるじゃん、お金も忘れるじゃんって言うから、うん、100円でジュース買えたら、うん、みたいな、そんなのもあるけど、まあ、そんなめっちゃでっかいものを奢ったとかはない。彼女にですか？ジュース。彼女には奢ったことない。彼女は？あるけど。彼女あるけどないみたいな。あるけどないみたいな。それは過去の人にはね、過去の人に。過去の人に読めたことはあるみたいな。え？過去とかがある。質問があるやろ。危ない危ない。適当に返しとか。じゃあ、覚えたことないねんな。あるやん。過去の彼女。ピンクの彼女の人は何も覚えてくれないっていうこと。いやいやいや、そんなことない、そんなことない。けどなんかさ、でもおごりすぎたらさ、なんか、うん、なんかな、金あるやん。ちょっと経験値高い。高いね。ポップものとかさ、これからじゃん。逆来た。恋愛とかな、やっぱ中学生になったら、だって増えるやろ。人、中学めっちゃ増えるんじゃん。人増えるの？いろんな学校から来るやん、中学校。ユーチューバーだから。そこ意識高いわ。え、ノメノンの過去の彼氏の悲しいことに。推しがいればいいんだよ。そう、それなんで私本当に中学入ってからテレビの中の人好きになって、そっからもうダメだよ。もうなんか大体中学校って垂れるんですよ。アニメくんっていく人と二次元とテレビの奥の人と本当に彼氏を作る人っていう三択に分かれて、じゃあテレビの中の人だって選んだ。地形か。そう、地形か。もうこれしか見えない。これしか見えない。これしか見えない。ちょっと分からへん。分かんない。え、でもさ、テレビの中でさ、本田翼さんとかさ、うん、可愛いと思う。うん、でもさ、どういう感じなの、その感覚的に。え、めっちゃ不思議でしょうがない。本田翼さんの性格知らへん、その人。え？切れますよ、喋ったことある？あるあるある。え、いつも YouTube とか見ながら会話するから。
登録してねって言ったしたよ見てるから肩から見たら韓国語やりそうだね。あ、でもそれはほんそうそうそう、本物は怖いですね。今後何やるか本当に分からない。疑う彼氏なんていつまで落ちるんですか普通の質問なんですけども、好きな YouTuber って誰ですか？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 え、ちょっと待って。いや、普通でいいなら普通に答えてください。ここじゃなくていい。あー、 YouTuber やね。 YouTuber ですか？ TikToker も知りたいです。 Instagram でもいい。 TikToker も。 あ、おるわ。いた、いた。おるわ。でもさ、その人のさ、真似してさ、認証するやん。うんうん。じゃあさ、コメント欄に来てくれるんだけどさ、相互フォローしてもらえんかった。はい。ちょっとショック、ちょっとショック、ちょっとショック。ちなみに誰ですか？名前分からんのかよ。なんかすごい、なんか編集、動画の編集がすごい人。この人読めないの？あ、わかります、わかります。え、あれ、お兄ちゃんいますよね。お兄ちゃんもそう。お兄ちゃんも編集すごいですね。うん。あ、やってます。なんかこうやってこうやってででででででって、なんかこうやってかっこいい、かっこいいな。やってます、やってます。なんか TikTok さ、すごいさ、今あれじゃない、ピークじゃない。なんかでも最近やっぱ高校生、最近インスタ、え、女子だからかもしれないんですけど、めっちゃインスタグラムを見るようになってますよね。あー、見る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 。そうですよね。でも、友達のとか見れへん。あー、もう有名になってるから。いや、それ、そういうわけじゃないけど、そういうわけじゃないけど、フォローもできる。そうそうそう、フォローしとったらさ、うん、見られるからさ、ね、そうだよね。そっから友達のとこ飛んでいったりしたら、うんうんうん、そうですよね。だから友達の見れへんから、やっぱじゃあ、ユーチューバーはちょっと大変ってことですか？いや、違う違うって、違う、そんなんじゃない。だってさ、フォロワー数まだ1万人超えてないじゃん。でもまあ、まあ、憧れたら大変だね。やっぱ有名 YouTuber だね。え、違う違う、何回言う何回言う。多分、花束持った女子とか、もうガチガチのね、リアクをしてるファンが。あーあーあー、そういうかもしれないんでね。あの、どちらかというと、花束持った男子。あ、いや、どちらかというと、あの先輩は、うん、男子の先輩の方が、あ、そうですね、ラブコールが高まってるとウェーイっていう感じ。ティーンルームの視聴者層っていうのは男女どれくらいの比率なんですか？そんな細かいことは分からんけども、うん、大体6割ぐらいが女子で、おお、まあ、その4割がまあ男子。やっぱモテてらっしゃいます。いや、違う。じゃあ結びつけんでね、そこ結びつけたらあかんねん。女子の方が多いイコールモテてる。あんま YouTube 女子見ないっていう感じのイメージあるかもしれないけど、多分 YouTube 見てる人ほとんど女の子が多分、うん、多いと思うので、ね、なんか男子ゲームの、そうだよね、ゲーム、 YouTube よりゲーム、そうですよね。荒野行動やったっけ。あー、めっちゃ流行っとるの。流行りましたね。そうそうだ、ゲームか。男子はゲームチャンネル。あ、そうだ、ゲームチャンネル。ゲームチャンネルももしかしたら男子の層が多いかもしれない。うん、ぜひよければゲームチャンネル見てください。ゲームめっちゃ苦手。私もめちゃめちゃ苦手。青鬼ぐらいしかできない。あの、じゃあ最後の質問なんですけれども、あの、ゲームやらないで、まあ、勉強以外何してるんですかね？ LINE やな。あー、LINE。 LINE、なんかゲームより友達と話す。おお、好きやから、ね、友達思いの。あー、違う違う、そんなことやない。そんなことはない。結局もそんなことはない。そんなことはない。友達はもうマジ大好きやから。ということで、彼女ずっと LINE されてる。あ、もう結局クルーズくんそこにないの。もう全部くっつけとか、あ、もう、あ、結構結局、もう一つということで、10の質問しようと思ったんですけれども、もういい取れたから取れたんで、今日はそうです、大丈夫です。ということで、ティンクのこといっぱい知れて嬉しいと思った女性のファンの皆さん、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ティーンルームのチャンネルは概要欄にリンク貼ってきますので、グッドボタン、あ、違いますよ。チャンネル登録してください。チャンネル登録してください。お願いします。ぜひ撮ってください。それではキャベバイでお願いします。キャベバイ。